不穏な天気。やばいな。注意報。花粉注意報。すげえ燃える。めちゃめちゃいいぞこれ。これやばいな、火力100均のやつ火力やべえぞこれ。どうなってんだ。絶対うまいでしょ。あとは待つだけ。うわっ、んやば。あ、こっちのスパイスめっちゃうまい。置いてるって。
やっぱ季節のやつってマジでうめえな。なんだこれ。これやばい。これキノコと合わせてくるとマジでうめえ。おかゆになっちゃったかな。ちょっと水多かったかな。けどまあまあまあいいでしょう。ツヤツヤの、ツヤツヤだな。おかゆじゃあこれ。はい。出ちゃった。落ちちゃったけど、もう一回。最初の回転に完成して、ネギを入れちゃった。完成しまったな、この最初のものが。海鮮が。食べれる、うまそう。中トロからサーモンからブリからサーモンこれこれトロトロうまっ。うまいけどこれダメなやつじゃん。うめえ。いいね、かわいい。軽さが可愛いです。スケールがね、これ温めるのすごくない？いいね、綺麗。